はい、どうもー、我々なんですけども、よろしくお願いいたします。お願いします、ね、お願いします。あ、私ね、広島県出身なんですけどもね、広島県、これね、広島にどんどん恩返しをしていきたいなって考えてるんですよ、私はね。なるほどね、今まで育ててくれた町だから恩返ししたい、それいいことだね。そうなんですよね、うん、ただちょっと私も東京でね、こうやって漫才やる夢ありますから、はいはい、こう広島を盛り上げるアイデアをね、こうやってここで提供するっていう恩返しをしたいなって考えてるんですね。なるほどね、うん、どんなこと考えてきたの？今ね、問題になってるのがね、空き家問題、これ広島でもね、深刻化してますからね。なるほどね、うん、でこの空き家を若い人に安く貸すことで若い人を広島に集める、これいいんじゃないかなと思うんですよね。はいはいはい、確かにそれだったら集まってきそうだね、うん、そうなんですよ、今の時代ね、パソコン1個あれば仕事がね、できる時代になりましたからね。確かにね、田舎だからって言ってパソコンさえあれば仕事できちゃうもんね、うん、そうだ、例えばですけど、まあ、オッズパークとかね、うん、ティップスターとかベラジョンとか今あるじゃないですか、いろいろ仕事、ギャンブルだな、いろいろあるじゃないですか。全部ネットギャンブルだから、はいはい、それ仕事って呼んじゃダメだよ。今ね、お隣の山口県がね、種銭を貸してくれるって仕事されてますけど、今ね、あれ貸し付けじゃないのよ。あ、違うんすか、あれ、あれ誤送付だから。あ、そうなんですよ、問題になってんだから。てっきりあれサラ金かと思う。サラ金、サラ金もダメよ。サラ金みたい、さっきから言い方が良くないな。あれね、なんか4630万円の給付金を一人の人に配っちゃったっていう事件だから、はいはい、これすごいです、貸し付けじゃないのよ。4630、これすごい額ですからね、想像なかなかつかないですけどもね。確かにね、あんなんか身近じゃないよね、金額が。まあ、分かりやすく例えますとね、楽天のマー君の年俸が9億円ですから、うん、まあ1試合分ぐらいの金額ですよね。すごい額ですよ、これはね、本当にね。すごいではあると思うんだけど、はいはい、マー君がすごいな。ああ、そうですね、なんか4630万円1回でもらってるんでしょ。ああ、そうそうそう、分かりづらい。なんか、そう、すごさが伝わりづらいな。ああ、ってなると、ああ、ヤクルトの塩見選手の年俸大体これぐらいなんですよね。あ、もっと分かんない。ヤクルトの塩見選手に馴染みがないから。そうすか、分かんないよ。でもこれ4630万なんか今ね、返せって言われてるんですけども、まあね、まあ、どうやらちょっとなんかね、プラス500万で返せみたいなのもね、今ニュースになってますけどもね、なんかいろいろね、手数料がだなんだって言ってちょっとかさ増しされてるんね。そうなんですよ、これバカだなって思ったのこれね、レイクアルサで借りれば60日間利息ゼロですからね。バカよ、消費者金融じゃないんだから。500万、そんな高いですか。利息で増えてるわけじゃないのよ。そもそもだよ、貸し付けじゃないっていう話ですから。そうなんですか。だし、若者を呼ぶ作戦ってのはどこに行っちゃったの。だから若い人にお金を貸して、まあ、返すまでは村から出しませんよって政策を。ひどい村だな。広島県やってきます、これから、はい、そんな嫌だよ。お金返すまでは田舎で畑を耕してもらいます。強制労働させんの、はい、働かせます。もう開示の世界観だから。それそういうのをやっていこうから。若者来ないよ。どうぞ広島県やっていただいて。無理無理、もっとなんか他にさ、あるじゃない。広島だったら観光とか結構力入れてるじゃない。観光ね、これね、そっち方面でなんかない。もう皆さんご存知、厳島神社ありますからね、うちにはね。厳島神社ね、すごいですよ、あれはね。海にね、すっごい大きい鳥居があるっていう。そうそうそう、あれ有名だもんね。だからその厳島神社で、まあこう神社参拝のマナーを教えるツアーみたいな、こういうのやったら集まるんじゃないかなってね。確かに、意外とね、参拝の仕方って知らないこと多いから。実際にこう行きますとね、こら、鳥居の前であんたら下げ、失礼やろ。あ、マナー講師のあの人が来るの。 あの人が、はい、そうです、はい、ちょっとチコちゃんの件でちょっと島流しにされた平林先生が厳島でちょっとマナー講師を。別に炎上しただけだから、はい、島流しには会ってないよ。会ってね、そうしたらもう観光客たちもね、みたいな、落ち込んじゃってるじゃない。もっと叱ってください。大変態だった。あ、喜んでんだったらいいけども。そうやって我々みたいなね、こうド M な、まあ、熟女マニアがどんどん集まって広島盛り上がっていくわけですよ。あんたの性癖だったの。はい、私ド M 熟女マニアなんですよ。いや、知らないけども、そんな自信満々の目で言わないで。これで広島盛り上がりますからね。盛り上がんない、うん、一般の人は気持ち悪くて寄りつかないから。そうですか、そんなのないな。 もっと他にないの。他のやつだったら今ネットでね、とある地域でね、こう観光化成功しました、うん、事例見ましたけどもね。何それ、どこよ。あれなんですかね、イカのでっかいモニュメント作ったら人が集まったってニュースあるじゃないですか、ね、あれね、石川県の能登市のアイデアだ。そうです、そうです。あれね、巨大なイカのオブジェクトを作ったらすごい今人が集まってる、ね、そうなんですよ、うん、あれを参考にして広島もね、でっかい鳥居のモニュメントを海に作ればいいと思うんですよね。一個ね、もうあるよ、追加で。さっきその話してたんだから。広島といったら、あ、広島東洋カープですから、東洋カープ、鯉のでっかいモニュメント3つ縦に並べて棒に刺して置いとけばいいと思うんだ。鯉のぼりじゃん。鯉にあればいいです。5月になったらどこにでもあるから。そしたらじゃあ広島カープで笹岡監督の、ね、でっかいモニュメントを駅前に置いたらいいと思うんですよ。これ置いてもただのでかいおじさんだよ。置いてもらったらね、誰が喜ぶの。それこれがもう広島県民中で人気になって、こういよいよ庵野監督が映画にしますみたいな話が、庵野監督
が新ササオカみたいな、新ササオカ新ウルトラマンに続く最新作、そう最新作新ササオカ、もう大きな敵と戦っていくわけです。まあ、大きい敵なんで、まあ、巨人と戦っていくわけです。だけどプロ野球じゃない、そこに監督と巨人なんでしょ。そこに大きい松井秀喜、新松井秀喜がね、こうやって現れて、新ゴジラだ、新ゴジラなんだけど、ゴジラ松井、もう火を吹くような打球がササオカを襲うわけですよ。監督に打球が飛んじゃうの。こういう映画を作っていけば広島はどんどん盛り上がると思うんですけども、いや、まあ、確かにそれはちょっと見たくなってきたかもしれないな。こういう映画撮りたいんで、ぜひ私の小材ご相談の方よろしくお願いいたします。来るわけないじゃん、いい加減にしろ。ありがとうございます。